ハローチューデンツ、王林神学塾の辻中です。どうも、代表の新宮です。今回は僕たちの受験生時代モチベーションを上げる方法紹介。ああ、いいですね。新宮先生は何か工夫してたことありますか？ですね、僕は2つですね。1つ目はまず朝起きた時にテンションが上がるような曲を、まあ、1曲2曲聴いて、はい、よしやるぞっていうモードに入れるっていうのと、あと毎週ジャンプ好きだったんで読んで、まあ大体僕読んでたのはデスノートとワンピース読んでて、一週間おきにちゃんと来週のデスノート楽しみに今週の勉強頑張るぞっていうのもできるし、読んでまたモチベーション上がるしっていうサイクルですね。よくドラマとか見ちゃダメっていう言ってくる親御さん多いですよね。ちょっとそれは逆にこうモチベーション下がったりとか効率をしたりとかするから、週に1話ぐらいのものだったら見せてもいいんじゃないかなって僕は思ってる派ですね。もう2つあるんですけど、はい、1つはまず勉強を始めるときにやる気ないときあるじゃないですか、うん、そういうときは、まあ、なんか YouTube とか、うん、全然そんなんでいいんで、ちょっと最初流しながら、うん、ながら勉強するんですよね、うん、こう一本二本終わる頃になってくるとだんだんとこう勉強もできて集中できてくるんで、もう YouTube パッと切ってみたいな。なるほど。そんな感じで最初の加速をながら勉強に頼ってましたね、うん。でもあともう一つは、はい、なかなか家だと勉強しづらかったんで、自習室だったり図書館だったり勉強できる環境に自ら足を運ぶようにしてました、うん、もうそういう環境に行くと、うん、もう行くのと行かないのとで何だかもう3時間4時間ぐらい勉強の量が変わってくるんですよね。確かに。でこれ僕の場合センター1ヶ月前にさすがに行けるやろうと思って家でやってもできなかったんで、家だと全然勉強できないんだよって人はそういう環境に必ず足を運ぶようにするのも一つかなっていうふうには思いますね。そうですね。どんな成績がいい人も実は裏でそういうとこ苦労してて、どうやったらモチベーション続くかなとか工夫してたりするので、ぜひ真似してみてください。意外と優秀な人とかでもモチベーション上げることに苦労してるんで、皆さんぜひいろいろ試してみてください。